こっちからこうやってます。そうすると月がこうずーっと回るのを線でやってきたときに、ちょうど髪がアメリカのちょうどというところです。で、シーズンはこういうふうに行くことがちょっと進めて見えたり、初めて使うところにいろいろ出てきたりすると、大変です。自分のその前に自分自身の方をそういう意味で具体的にするのがあるんですが、今回書いていたことはアメリカでも95年だと思います。そういう意味で部分的に書けるのはあるんですが、今回書いていたのはアメリカでも99年ぶりだと思います。99で、ほとんど100年ぶりだったんですね。はい、ということで、枠から見ますと、今回は皆既日食ということで、完全にすっぽり覆ってしまうような形で、日本で毎日見られるのは金環食というので、ちょっと遠くにいると、どうしても太陽の光からやってくるという月が小さく見えますから、はみ出ちゃうんですね、太陽がはみ出ちゃう。今回はかなり地球に近いところに月が通過してますので、皆既日食に見えたということで、今季部分的にこう外れてしまうと、部分日食ということで、今季浮かせているような形で見えるわけですね。これから絶対ね、今しろ物価センターの屋上でなかなかやってますけど、ぜひ土星見てください。一番人気の高い惑星が土星です。はい、その土星ですね。はい、今申し上げたように、今、2017年ですが、ちょっとここからここに今行こうとしているところなんですね。で、一番今開いているところに行こうとしています。で、ずっとまたレースが立っていくと、輪が消失します。真横なんですね。真横になるところ分解ので、望遠鏡、何の体が見えないんですね。で、この方向上の下の前になって、下が見えてきて、下が開いてきて、ずっとまた真横になって、真横になってまた消えます。この繰り返しを30年おきに1周地球はちなみに1年で回ります。365日で回ります。それをかける30倍ということができます。はい、続いては、今度はリテーターに行くんですが、この方いらっしゃるかいらっしゃるリテーターの頃にですね、サソリ座のサソリ座の本人というのが出るんですけれども、そういうですね、M8 と呼ばれるこういう赤い日型線と呼ばれるものがあるんです。で、望遠鏡ちょっと大きい望遠鏡になるんですね。はい、そこで、萩谷さんも難しいところですけど、生産量のというところをよろしくお願いします。はい、
はい、じゃあ以上をもちまして本日の第12回の同会を終了したいと思います。皆様どうも最後までご清聴とごステイいただきましてどうもありがとうございました。以上、失礼いたします。